久しぶりです。ゆきのです。今週のかぐや様はコクラス隊第189話について、簡単にまとめていきたいと思います。それでは、どうぞ。今週の藤原先輩、やっぱりこうなった。石神くんと一緒に、生徒会メンバーに誕生日を祝ってもらう F さん。このような事情もあり、二人のお祝いケーキは、ウェディングケーキの様相を醸し出していた。F さんとしては、誰かとセットで祝われることに不満があった模様。そして、F さんによる誕生日プレゼント審査が始まる。石神くんとお揃いのマグカップを用意した会長。1万円するティッシュを用意したミコちゃん。F が喜ぶボードゲームを用意した石神くん。二人で楽しめるようにと、クルーズレストランの招待券を用意したかぐや様。みんなの気持ちを受け取り涙する F さん。こうして、なんだかんだで涙しながら喜ぶ F さんは、石神くんに、誕生日プレゼントの豚さんの貯金箱を送ったのであった。今週の会長、よく、そのプレゼントで、人のこと散々言えたな。石神くんと藤原初期の誕生日を祝う会長。彼は、様々な要因と、石神くんと藤原初期のことを考えた上で、二人に、お揃いのマグカップを用意した。しかし、それを見た藤原初期は会長のメンタルを、教育という名の言葉のナイフで切り刻みながらボコった。その言葉を聞き、しょぼくれる会長であったが、最後に、藤原が石神くんに用意した物を見て、本音を吐露した。今週の石神くん、誕生日を迎えると、少し大人になった気がしません。藤原初期と一緒に誕生日を祝われる石神優。彼も、みんなからプレゼントを渡される。藤原とお揃いのマグカップを用意した会長。スーファミを用意したかぐや様。品薄で、限定色の非常に手に入りにくい靴を用意したミコちゃん。豚の貯金箱を用意した藤原初期。藤原とは異なり、特に不満はない様子で、生徒会メンバーからのプレゼントを嬉しそうに受け取った。そして、石神優が預かり知らぬ間に、小安ツバメを筆頭に、えぐい人間たちが集まり、えぐい計画が粛々と進むのであった。今週のミコちゃん、高価なものなら、とりあえず外れがないと思って、ホストに貢ぐ感覚で、藤原初期に、1万円もするティッシュを用意したミコちゃん。しかし、1万円もするティッシュとは対照的に、石神優には、とても希少な靴を送るのであった。その靴を見て、めちゃくちゃ喜びながら、ミコちゃんにお礼を言う石神優。その言葉を聞き照れるエリのミコ。その様子を隣で見ながら、1万円もするティッシュより、靴の方が良かったと感情が消え失せた瞳でガン見する藤原さんであった。今週のかぐや様、一緒に行きませんか？石神くんには、スーファミを、藤原チカには、自分と二人で行けるクルーズレストラン招待券を用意したかぐや様、完璧な対応である。そして、誕生日会は終わり、場面は、えぐい計画の実行メンバーたちとの打ち合わせに変わる。今週のリュウジュさん、落ち着いた様子で、小安ツバメたちとリモートで向かい合うリュウジュも、一言も話している描写はないが、一緒に写っていたクマさんのぬいぐるみは、非常にインパクトがあった。かわいいかよ。今週の神、一言も話している様子はないが、存在感は神であった。多分、隣のベッドとかに彼氏はいない、と思われるが、よくわからないと思われる。今週の風野くん、なんか、存在感があったイケメン、背後に、ドレオタのポスターががっつり貼ってあった。気がしなくもない人物。今週のアテンボー先輩、可愛らしい笑顔だった。背後に、やばそうな、鬱が大量にあった。今週の朝日先輩、実質なのかさっぱりした部屋であった。見間違いでなければ、可愛らしい絵画と、癖の強い絵画が置いてあった。今週の警視庁警視総監の息子、父親の職業柄実質を公開できないのか、本人が非常にざっくりした性格なのか、一人だけ、制服かつ背景を真っ白にしていた人物。そのため、リュウジモモとは異なり、生活感などが納得読み取れなかった人物でもあった。今週の第二王子、文化の違いなのか、一人だけ、リゾート地のような場所にいた人物、多分、自身の所有地なのかもしれないが、どう見ても、彼の背後に青空が広がっているため、国内にいない様子が見て取れた。今週の風紀委員長、ミコちゃんの調子的な人、よく石神に怒り、ミコちゃんに、よく頭を下げられる人物でもある。今週のツバメ先輩、かつて自身が立案した、えぐい計画を、えぐい人物たちと打ち合わせをしている様子が描かれた。ちなみに、えぐい計画の参加者は32人であることがほのめかされた。今週のラクロス部の少女、リュウジモモの左に写っていた、コミックス第1巻で一瞬だけ登場した、ラクロス部の生徒に酷似した少女、詳細不明。今週のまとめ&感想&考察、前半は、コメディ風味で、後半にえぐいメンバーが勢揃いしたお話でもありましたね。遥か昔に出てきた、ラクロス部の少女に酷似した人物が出てきましたが、あの時と同一人物なのか否かは気になりますね。ただ、このメンバーにいるということは彼女もエグい人物なのかもしれません。あと、テーブルゲーム部の先輩の部屋は可愛らしかったね。玩具がたくさん置いてありそうな部屋でした。あとは、リュウジモモの部屋も可愛らしかったですね。彼女を含めた全生徒会組のエピソードも気になるところです。ツバメ先輩の手の震えやイヤリングも伏線だったら面白いですよね。イヤリングは、
単なる書き忘れかもしれませんが、それにしても、えぐい計画の内容は不明ですが、えぐい人間が32人っていうことは、人数だけで見れば、一クラス分の人数は揃ってますね。もしかしたら、つばめ先輩は、えぐい人間32人で、何かを再現して、石神くんの誤解を解くのかもしれませんね。簡単ではありますが、以上が、今週のかぐや様はこくらせたい第189話に関する、簡単なまとめ動画になります。そして、ここからは、かぐや様を語りたい第98話について簡単にまとめていきます。今週の個性理科、特に出番はなかった。今週の生もの先輩、会長狙いの男子です。石神編集と打ち合わせ中に豊崎くんに出会う。そして、いろいろ勘違いされた結果、豊崎くんは、過度の期待を持つ羽目になった。そして、石神くんはいろいろなことを察した。今週のまとめ&感想&考察、豊崎くんが、石神くんを、白金の後輩と認識していたのは新鮮でしたね。ただ、この流れだと生もの先輩の中では石神かける豊崎くんが爆誕しそうですね。次回はマスメディア部の進路話だそうです。原作コミックスで言うと第11巻あたりのお話になります。気になる方はぜひ。簡単ではありますが、以上が今週のかぐや様を語りたい第98話に関する簡単なまとめ動画になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんの考察や感想などもあれば気軽にコメント欄に書き込んでくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。